どうも平岡です。今日も動画見てくれてありがとうございます。今日はですね、カメラについての話をしたいなと思ってるんですけども、僕今年の2月ぐらいにですね、新しいカメラをね買いまして、そこでね購入したのがこちらのカメラです。じゃん。はい、ライカの M10D っていうね、ライカ製のデジタルカメラなんですけども、こちらをね今年の2月結構ねいろいろ悩んだんですけども、 M10D ね、もう思い切って30歳の自分への誕生日にこれね購入したんですよね。そこからだいたい3ヶ月ぐらいかな、日々ね使ってきたところで、まあ、そろそろですね、まあ、一旦ねこの3ヶ月使ってみて、ライカ M10D どういうカメラなのかとかね、まあ、僕がなんでこのカメラ買ったのかってところを改めてご説明しつつ、撮影した作例とかね使ってみた感想とかってのをちょっと動画でまとめてみようかなというふうに思ってます。まあ、今後ですね、このライカ M10D ちょっと気になるなって人が出てきた時にですね、この動画が少しでも役に立つようにと思って今日は動画を撮ってみようと思います。それではね早速いってみましょう。はい、というわけでですね、まずはこのライカ M10D ってどういうカメラなのかってところをね、ちょっと簡単に説明しようかと思います。もうね、この動画見てるような人は、大体ね、どんなカメラかって知ってると思うんですけども、まあ、初めてね、ここからライカに興味持つって人も多いと思うので、少しだけ説明させてください。このライカ M10D っていうカメラはですね、ライカ M10 っていうライカ製のデジタルカメラがあるんですけども、まあ、それをベースにして、そこからですね、この背面液晶、大体ね、ほとんどのデジタルカメラって背面に液晶がついてると思うんですけども、その液晶を取り除いたっていう風な特徴のカメラになっています。こんな感じでね、背面にはダイヤルがあるだけで液晶等は一切ありません。そもそもですね、ライカっていうのは結構変わったカメラのブランドでして、フォーカス合わせがね特に特徴的かなと思ってるんですけども、レンジファインダーっていうね構造を使ってフォーカスを合わせます。普通の一眼レフとは違って、このファインダー、ここにあるファインダーって映るんですみたいな形でですね、もう素通しのガラスなんですよ。なのでこうやってファインダーを覗いた時も、このレンズから入ってくる絵じゃなくて、もうこのままね、そのまま向こうがガラスで見えるっていう風なファインダーになってるんですね。でここのファインダーを見ながら自分でフォーカスリングを回して、20像っていうものをですね、このファインダーの中でこうやって左右で合わせながら、その20像が合った時にピントが合いますよっていう風な、まあ、そういうねちょっと最近のカメラではあんまり使ってないようなフォーカスの、ね、形式を使っています。このレンジファインダーって普通の一眼レフとかのカメラと違ってですね、背景がどれぐらいボケてるかっていうのがね、このファインダーでは確認できないんですよ。もちろん撮影した写真っていうのは背景がボケたりもするんですけども、このファインダー上ではですね、あくまで映るんですと同じ、ここからガラスを通して向こうを見てるだけなので、背景がどれぐらいボケてるかとかね、そういったものも一切わかりません。あとですね、オートフォーカスもないので、基本的には自分でこのピントリングを回してフォーカスを合わせるっていう風な形式のカメラになっています。でさらにですね、ライカ M10D っていうのは、そこから背面液晶もなくしちゃいましたと。オートフォーカスもできないし、背面液晶もないので、撮影した写真っていうのをその場ですぐに見れないんですよね。だいたい今のカメラってね、撮ったら確認して、うん、OK みたいな、じゃあ次行こっかみたいな形でね、その撮影したものをすぐ見るっていうのが当たり前だと思うんですけども、このライカ M10D っていうのはですね、背面液晶がないことで、撮った写真をすぐに見れません。なんでこんな不便なカメラなのかっていうのはね、後からちょっと説明するんですけども、まあ、このライカ M10D っていうのはちょっとそういった変わった特徴のカメラになっています。さらに背面液晶がないことによって、撮影した写真が見れないだけじゃなくて、設定とかもね深くいじったりすることができないんですよ。もちろんね、ホワイトバランスを変えたりとか、写真の撮影方式をローにしたりとか JPEG にしたりっていう風な設定もできるっちゃできるんですけども、このカメラ単体ではできないんですよ。だって背面液晶がないから、液晶がなくてね情報を映せないんで、どの情報をどう変えるかっていうのはね、そういった操作が一切カメラではできないんですよ。なので基本的にはですね、スマートフォンのアプリと Wi-Fi で連携することによって、そういったね細かい設定とかはスマホの方から行ってくださいっていう風な、まあ、そういうね潔いようなコンセプトになっています。なので本当にこのライカ M10D でできることって、露出を合わせてファインダーを覗いてピントをね自分で調整してシャッターを押すっていう風な、撮影に必要な最低限のプロセスを自分の手でね物理ダイヤルとかボタンを押して行うっていう風な、その撮影に特化した作業しかできないっていうのが、このライカ M10D っていうところのですね、写真を撮る上での特徴なのかなっていう風に思ってます。はい、というわけでですね、このライカ M10D のざっくりとしたコンセプトとか、どういうカメラなのかっていうのをねちょっとご紹介したんですけども、さっきからですね、これはできません、あれはできませんみたいな、できない説明が多かったと思うんですよ。じゃあね、なんでそんなカメラを僕が買ったのか、どこがこのカメラがいいのかっていうのをね、ちょっとここから話をしようかなっていうふうに思ってます。僕がねこのライカ M10D を買った理由としては大きく2つあるかなと思ってて、まず1つ目がですね、フィルムカメラっぽいようなその写真の体験ってのをデジタルカメラでもしたかったんですよね。
僕このライカ M10D はデジタルカメラなんですけども、普段はですねフィルムカメラがすごく好きで、プライベートとかだったらもうほとんどフィルムカメラで撮影を行っているぐらいなんですね。なのでフィルムカメラたくさん持ってて、例えばねこの M マウントだったらサイスイコン ZM っていうね、ライカ M10D と同じような M マウントでレンジファインダー方式のカメラっていうのを持っています。で他にもですね、結構たくさん僕ね、フィルムカメラ持ってるんですけども、中盤カメラとかも持ってて、このマキナ67っていうね、結構コンパクトな中盤の、これもレンジファインダー方式でピント合わせるようなカメラだったりとか、結構僕自身ね、フィルムカメラがすごく好きなんですよ。フィルムカメラって、その撮影したね、写真が当たり前なんですけども、すぐには見れません。ちゃんとお店に行ってね、現像してもらわないと写真が見れないので、そのいちいちね、その写真を確認するみたいなテンポが悪いこともなくて、撮ったら次みたいな形でね、すごい撮影テンポが良かったりするし、あとはね、撮ってから出来上がりを待つっていうね、ちょっとワクワク感もあったりとか、結構僕はそのフィルムカメラを使い始めてから、すごくね、写真そのものが好きになったなっていうふうに思うんですね。なので、今後もね、フィルムカメラでいっぱい写真撮っていきたいなっていうふうに思ってるんですけども、とはいってもですね、フィルムって、やっぱり一回フィルムをね、装填しちゃうと、ISO 感度っていうのをすぐに変えられないんですよね。なので、炎天下日中撮る時のフィルムとして、ISO 100のフィルムをね、一度装填しちゃうと、次ね、真っ暗の夜撮りたいって時は、フィルムを交換しないと撮影できないんですけども、フィルム撮り終わってないと交換できないじゃないですか。なので、朝入れたフィルムで夜撮るみたいな、そういう柔軟な撮影ができなくてですね、ちょっとね、その使えるシーンっていうのが限られてくるんですよね。そうなった時に、デジタルカメラでももっとね、フィルムっぽいような撮影体験できるカメラ欲しいなって、ふうに思っていろいろ探したところですね、僕が2つ目をつけたのがライカ M10D っていうね、このカメラと富士フィルムから出ている X Pro 3っていう風なカメラ、この2つですね、どちらも背面液晶を消しちゃったりとかね、見えないように見にくくするみたいなコンセプトのカメラで、いわゆるねフィルムカメラっぽいような撮影に特化した機能だけを絞りましたよっていう風なカメラなんですよね。2つすごい悩んだんですけども、やっぱり富士フィルムの X Pro 3はですね、こう背面液晶がなくてフィルムっぽく撮れるよって言いつつも、まだまだねフィルムカメラに比べてやっぱり機能も多いしボタンも多いしってところで、よりこうフィルムカメラらしい撮影体験を求めるんだったらライカ M10D の方がいいかなと思って、ちょっとここはねよりコンセプト尖らしたものを買おうかなと思ってライカ M10D を購入しました。これがね1つ目の理由です。で次2つ目の理由なんですけども、2つ目はですね、なんか写真よりも僕は生活をもっと重視したいなっていうふうに思ったんですよね。僕すごい写真好きだし、昔ねもっと今以上にめちゃめちゃハマってた頃は、例えば旅行行くにしても、旅行行ってねずっとカメラ構えてちょっとでもいい写真撮りたいなというふうに思ってて、もちろんそういうのも楽しかったんですけども、今はね自分の気分的にはその写真っていうよりももっとその、ね、生活とか旅行そのものを楽しみつつ、その付随としてねおまけとして写真も撮れればいいなみたいな、思い出残せればいいなっていうふうな気持ちが強いんですよね。その点ライカ M10D の場合は背面液晶がないことによって撮影した写真っていうのはすぐに見れないです。なので、必然的にねこうカメラを構えて撮ってすぐ見れないで、もう次行くかみたいな形で、なんかあんまり写真のことにこだわりすぎずに、旅行そのものとかね、目の前のことそのものってのを楽しむことができるんじゃないかなと思ったんですね。だから昔はねそれってなんか撮った写真がね露出外してたらすごいショックみたいな感じだったんですけども、最近はねそれはそれでも一つの思い出かなと思って諦められるようになったので、そういう風な僕のこの変化っていうのも含めてライカ M10D っていうのはね自分に一番合ってるんじゃないかなと思ったんですね。なのでライカのこのめちゃめちゃ高いカメラ買うっていうと、めっちゃ写真好きとかね、もう常に写真のこと考えてるんじゃないかっていうふうに思われると思うんですけども、なんか僕としては逆で、一番その写真から離れられるカメラを選びたいなと思ってライカ M10D っていうものをね選んだんですね。というわけでそんな理由でねライカ M10D を3ヶ月前ぐらいに購入したんですけども、ここからはですね実際に使ってみてどうなのかって話をねちょっとしたいなと思ってます。でね、良かったところいまいちなところみたいなところでちょっと分けて話をしようと思うんですけども、良かった点の1つ目、やっぱりですねこのライカ M10D すごくね、M10 からなんですけども、フィルム時代のライカとフォルムとかね収まりがすごく同じで、この辺すごく使いやすいなと思いました。僕以前はライカ M6 っていうカメラをずっと使ってたんですけども、その M6 自体とね重さ自体はちょっとこっちの方が重いんですけども、全体のフォルムとか大きさとか厚みとかね、こう自分のこのフォールディング感っていうのはほとんど変わらずに使えるので、この辺すごいね昔 M 型ライカのフィルムを使ってたので使い馴染んでるなっていう風な感じがしました。あとは使い勝手の点で言うとですね、やっぱりこの
ダイヤルを回した感覚だったりとか、サムレストね、巻き上げレバーを模したようなサムレストがあるんですけども、このサムレストのカチャっていう風なね巻き上げる感じとか、シャッターボタンとかね、こういう風な作りとか、その操作体験っていうのがすごく良くてですね、この辺やっぱりさすがライカだなというか、ライカ M 型ずっと使ってきて、こういいところは失うことなく、そう継承されてるなっていうのがすごく感じましたね。でさらにそれに加えてですね、やっぱり背面液晶がないので撮影テンポもすごくいいです。どうしてもデジタルカメラってね、見ないようにするって言っても撮った後にパッて見ちゃうんですよね。なんか自分の撮った写真ちゃんと写ってるかなっていうふうに確認しちゃうんですけども、もうこれ本当に見れないんですよ。スマホで繋げば見れるんですけども、そんなこといちいちやってられなくてめんどくさいんで、だったらもう次行くか、撮れてるはずっていうふうな形でポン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 ね、次の場所、次の撮影に行けるので、撮影テンポやっぱりすごくいいなっていうふうに思います。で、良かった点2つ目なんですけども、2つ目はこのライカ M10D ね、フロントから見るとロゴマークとか一切なくてね、色も本当に黒とシルバーっていう風なツートーンなんですよね。ここがすごく良くて、以前僕ライカ M6 を使ってた時はここにですね、ロゴマーク、赤いライカロゴがあったんですよね。でそれもかっこいいなという風に思ったんですけども、この M10D を使い出してからですね、ここのロゴが主張がないっていうのはすごくいいなと思って、やっぱりね、ここにライカのドーンってロゴをつけてるとですね、なんかいいカメラ持ってる感っていうのを周りからもね、こう感じられるし、ちょっと自分のプレッシャーにもなっちゃうんですよね。でもその点このカメラってすごいね、なんかフィルムカメラかなって思われるぐらい何の特徴もないような見た目をしているので、なんか多分自分だけの問題だと思うんですけども、まあ、周りの目を気にせずね、すごくリラックスした気持ちでマイペースに写真を撮れるっていうのも結構ね、この見た目のところがすごい重要なのかなというふうに思ってます。でいい点3つ目がですね、適当に撮っても結構いい写真に仕上がるっていうのが割といいなと思いました。ホワイトバランスとかもすごくね、 M 型ライカの中で優秀で、僕以前ライカ M っていうね、少しこれよりも古いデジタルライカを使ったんですけども、その M はですね、結構ホワイトバランスとか転んじゃうことがあって、なかなかねこう後で修正するのが大変だったりしたんですよ。まあ、その点このライカ M10 ベースの M10D の場合はホワイトバランスすごく自然でね、すごくねこう思った通りの自然な絵が撮れるなっていう風な気がしています。あとね、解像度もすごく高いので、僕なんかはね結構適当にパシャッと撮っちゃって、後からホワイトバランスとかね、露出をちょっと調整したりとか、あと画角とかトリミングをしたりとかして、なんか撮ってから後でいい感じにしようかなみたいな形で、あんまりねその撮影の現場ではめちゃめちゃ頑張ってこうフレーミングを詰めたりとか露出を切り詰めたりっていう風なことはせずにですね、後から手を加えたいタイプなので、適当に撮って後からどうにでも修正できるみたいな、まあ、こういう風な性格というかね、使い心地っていうのは結構合ってたのかなと思います。そしたら次はですね、ちょっとイマイチな点とかね、まあ、今後不安だなと思う点を3つほどねご紹介したいと思います。まず1つ目が充電持ちですね。やっぱりあんまり充電持ちがそこまで良くないんですよね。なので1日電源つけっぱなしとかにしてるとあっという間にね充電なくなっちゃって、本体だけで充電できずにね、専用の AC アダプターというか充電アダプターが必要なので、この辺の充電持ちっていうのはちょっと課題というかね、もう少し充電持ってくれると嬉しいなっていうふうに思いました。で次2つ目なんですけども、2つ目はライカのね専用のアプリがあるんですよ。さっきもちょっと話したんですけども、そのアプリ経由で設定をいろいろいじったりとか、そのアプリと連携すればですね、ビューファインダー代わりにスマホでねこう撮影する前の絵を見れたりとか、ですぐに撮影した写真を Wi-Fi でアプリに転送したりとかってできるんですよ。でもこのアプリがですね、あんまりいけてなくてですね、そもそも接続に結構時間かかるっていう風にね、 1,2 回失敗した後接続するみたいな形なので、あんまり使えないし、その写真の転送もね結構重いんですよ。なのでなんかそのスマホ連携して写真を転送するんだったら、もうねこの下から SD カード取っちゃって SD 経由で写真取り込んだ方が早いなってなって、あんまりアプリの使い勝手は良くないんじゃないかなと思いますね。そこまでねその大きな問題にはならないと思うんですけども、そのアプリの使い勝手をすごく重視されている方にとってはですね、ちょっと不安が残るような、まあ、性能かなというふうに思ってます。で3つ目はですね、今の不満というよりもちょっと将来への不安なんですけども、これね背面液晶、やっぱりいい写真を撮るんだったら絶対あった方がいいと思いますっていうところでね、まあ、これ言っちゃうとちょっと元も子もないような感じがするんですけども、まあ、今の僕にとっては逆に写真にあんまりこだわりすぎないようにしたいっていう気持ちから背面液晶がないっていうのはね、すごくこう性に合ってる気がするんですけども、純粋にもっといい写真撮りたいなっていう時にはですね、絶対に背面液晶があった方がいい写真は撮れると思います。まあ、これは当たり前のことで、やっぱりカメラの進化の過程でここに背面液晶ができたんで、絶対ねこの液晶っていうのはあった方がいいと思うんですよ。なので特に動き回る被写体、お子さんを撮ったりとか、失敗できないここ一番の撮影とかではなかなかねこの M10D ってのはちょっと使いづらいというかね、不安が残るんじゃないかなと思います。
で、あとはですね、僕も今すごいこの背面液晶のないとこ気に入ってるんですけども、また数年してね、もっと写真頑張りたいなというか、もっといい写真撮りたいなってた時に、やっぱり M10D じゃなくて M10 にしとけばよかったなっていうふうに思う可能性もなくはないですし、今はね、この背面液晶がないってところがね、ちょっと2っぽくてかっこいいなと思ってるところも正直あるんですけども、これでも絶対秋が来るんですよ。新鮮なだけだと思うんで、もしね、これが秋が来た時に、やっぱり M10 にすればよかったかなみたいな風に思っちゃう可能性もゼロではないと思ってるんですよね。なので今はすごく気に入ってるし、この液晶がないことが僕が選んだ理由だったりするんですけども、まあ、言い換えるとこの背面液晶がないことってところに魅力を感じなくなってしまうとですね、多分ライカ M10 とかの方が絶対いいカメラに風になってくるので、まあ、その辺はですね、ちゃんと自分の何を重視するかっていうのを考えた上で買った方がいいんじゃないかなというふうに思いました。はい、というわけでね、いろいろ語ってきたんですけども、ここまでの話の中でもね、合間合間に作例っていうのをちょっと挟んできたんですけども、まあ、最後にですね、残った作例っていうのをちょっとご紹介しようかなと思ってます。ちなみに僕はですね、このライカ M10D と使ってるレンズなんですけども、まず1本目がこのね、フォクトレンダーのノクトンクラシック 35mm のシングルコート 35mm のこれは F1.4 の、ね、レンズですね。こちらを1本使ってるのと、あとはですね、まあ、一番よく使うレンズがこちらですね、エルマーの 50mm、 これオールドエルマーなんですけども、こちらのエルマーレンズをよく使っております。でもう一本、これは 90mm のズミクロン F2 ですね。これはオールドのサードかな、サードのズミクロンレンズ、こちらもたまに使ってます。というわけでね、僕が M10D で撮った写真っていうのをちょっとご覧ください。I've been too caught up to see it, baby. We can have it all if I just could get myself together.はい、というわけでね、作例ちょこっと見てもらったんですけども、まあ、購入したのが今年の2月で、あんまりまだね、こうたくさん使えたらないんですけども、まあ、その中でもね、これはと思うようなものをいくつか紹介させていただきました。まあ、背面液晶がないっていうところもね、結構こう突飛なような機能に見えるんですけども、もともとね、このフィルムカメラとかたくさん使ってる人にとってはですね、まあ、僕もそうなんですけども、背面液晶ないの当たり前みたいな形なので、まあ、僕的にはですね、いい意味でフィルムカメラで写真を撮ってるのと、あんまり変わらない感覚で使えてるのかなというふうに思いました。まあ、この辺はね、僕の買った理由でもあるので、まあ、今のところすごく満足してね、使い勝手も良くて気に入ってるカメラになっています。ライカ M10D って本当に機能がすごく少ないんですよね。背面液晶もないし何もできないんですけども、逆に言うとですね、あんまり機能がないからこそ、その機能が陳腐化しにくいっていうのも僕は魅力の一つかなと思ってて、やっぱりデジタルカメラってどこから一番こう古くなってくるかっていうと、背面液晶とかそのレスポンスとかだと思うんですよ。なんか液晶汚いなとかね、撮ってからのレスポンスめっちゃ悪いなってなってくると、なんか新しいカメラ買うかっていうふうになってくると思うんですけども、ライカ M10D ってそういうね、陳腐化しやすいようなデジタルカメラ特有の機能、背面液晶とかね、まあ、その辺をがっつり排除してくれて、本当にフィルムカメラと同じような感覚でですね、撮影に必要な機能だけに絞って、それもですね、電子制御っていうのは結構最低限で、フォーカスもマニュアルで合わせるし、なんかフォーカスが遅いみたいな不満もないので、なかなか陳腐化しにくいところもね、魅力の一つかなと思ってるんですね。まあ、そういうこう陳腐化しにくいってところがですね、自分と一緒に長く使っていけるってところもライカ M10D のね、大きな魅力かなと思います。なのでですね、まあ、写りがどうかとかね、使ってみてどうかとか話もしたんですけども、この陳腐化しづらくてずっと持ってられるってのはね、僕 M10D の中でも結構大きな価値だと思ってるんですよ。まあ、そういうところもですね、少しでもこの動画を通じてお伝えできれば幸いです。はい、というわけでですね、ライカ M10D のね、また使ってみた感想とかはね、半年1年とかで、ね、定期的なタイミングでやっていこうと思うので、カメラが好きって方はですね、ぜひ動画のチャンネルとかも登録していただけると嬉しいです。というわけで今日の動画はここまでになります。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Now my wheels in motion and my wheels